第一生命ホールで弾くっていうことをすごい夢に思っていただけに、すごい本番前にプレッシャーを自分にかけたりして、すごい泣くほど緊張してたりとか、途中で手が震え出したりとかして、本当にこのコンクールに対して思い入れがあるっていうことに自分自身でまた気づきましたし、本番はもうとにかくそんな状態の中で今できる精一杯を出し切ったとは思ってます。そうですね、ベートーベンの30番、あ、そういえばそうですね、2回なんか予選で、そう、1次予選で弾いて、すごいベートーベンは大好きな作曲家なんですけど、ソナタの中でもすごい思い入れがあって、よく本番でも弾いている曲なので、もう一度こう楽譜と向き合って新たなアプローチができるようにしたいのと、でまたそれとは逆にブラームスは初めて、なんていうんですかね、こういう場で、なんか置き場で、そうですね、ブラームスってあんまり触ったこともなかったというか、どっちかっていうとこうキラキラした感じとかキャラクター性のある感じだったんですけど、なので今からブラームスを特に深めていきたいなっていう気持ちはあります。皆さんに素敵な演奏をお届けできるように頑張りますので、ぜひ聴きに来てください。ありがとうございました。はい。